いなっていうふうに思っていて、ちょっとリナさんにドライバーのアドバイスをちょっとしていただきたくて、はい、はい、じゃあ触れるように飛距離を出したい、飛距離を出したいです。なるほど、はい、飛距離はなんかこう飛距離を出そうと思っちゃうと引っ掛けちゃって、そうスライスすごいしちゃったりとか、はい、なんかブレちゃうので、マリンちゃんは多分フロートを飛ばそうとした時に、はい、どうしてもこの上が強くて突っ込んで上体が突っ込んじゃって軸がもうブレちゃう、はい、だからヘッドが遅れて結局スライスしちゃって距離が伸びないっていう風になっちゃうと思うんで、はい、なるべく構えたところよりも逆にこう頭を残すぐらいにした方が軸が保てるので、はい、そっちの方が飛距離は飛ぶ、はい、飛ばそうとして上体が突っ込むと余計飛ばなくなるんで、はい、なるべく軸を意識して右足に体重残すぐらいの気持ちでも大丈夫、はい、そうするとヘッドがうまく走って抜けてくれるんで、やっぱりヘッドスピードってここから先が大事なんで、はい、ここまではもういくら速くしててもこっちが遅かったら意味ないから、はい、ここから徐々に加速してってここを残せばヘッドがビュン、こっちで 120% のスピードが出せる、それを意識してやってみてください、はい、頭を残す、右に残す、右に残す、でヘッドを振り抜く、こっち、それだけでちょっと変わると思うので意識してやってみてください。ありがとうございます。やってみます。早速打った後ぐらいがもうピークになるような意識で、そう、打とうとした時にピーク来ちゃうと振り遅れちゃうから左に振り抜く。あ、いいいい、その感じ、はい、その感じいい。行ってみよう。近い、うん、いい感じ。難しい。なんかやっぱグリップしっかり握ってない感じはするな。ちょっと振りに負けちゃってる感じ。どうしてもヘッドが遅れてきちゃってるからヘッドが先に走る感じ、うん、じゃあここは前からで、はい、ドライバーはあれですね、少し練習も必要そうですね。いきなりはちょっと難しいよね。少しスイング側になるもんね。そうそう、考え方っていうよりはね、やっぱり練習場で直さないと、うんうんうん、そうですね、そう、練習場レッスンしてあげたい。すごいされたい。危なかった。
かったけど、なんか打ちやすかったです。打ちやすい、よかった、はい。ありがとうございます。うまい。お、いい感じだ。すごい。ありがとうございます。もうさっきからカメラ外でいろいろ教わってて、はい、こっそり 今のは65ヤードにしたのは、はい、なんで、うん、私が得意な距離、うん、だから、うん、後ろに下がる分には下がっていいから得意な距離で打った方がいいよっていうアドバイスをもらいました。あ、それで65ヤードのところまで測って。はい、そうです。ナイスでした。ナイスオンです。おー、いい感じ、いい感じ。ナイスタッチ。ありがとうございます。いいですね、距離感。すごい切れた。おー、傾斜がすごい。切れますね。ね、お先です。はい。はい、ありがとうございます。うん、ナイス。ありがとうございます。ナイス。だいぶ到達してる、このマンホールから。本当にすごい。いや、そう言ってもらえると教えがいがあるね。すごい。嬉しい。神様かって思ってます。神様か魔法使い。おー、ナイスショー。じゃあ、すごい。マリちゃんが。走らせる、うん、まだちょっとイメージがよくつかめてなくて。走らせるコツは多分もう自分 そのボールの手前にもうボールがあって、このボールからもう打っていくような気持ちでいないと走らないから、はい、打ってから走らせようとしても間に合わないから、はい、もうこの辺からあのクラブを先に体の前に、そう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 、あ、もう今のじゃなくてもうイメージとしてはこの後からヘッドから下ろしてるから、ヘッドから手じゃなくてヘッドから下ろしてくる。なるほど。のぐらいの気持ちで、肩は前みたいな。肩は前。肩はこうはダメだ。それでちょっと、はい、もうボールの手前にもう一個ボールがあると思って、その手前のボールから打っていく感じ。あ、わかりました。はい。もうしっかりギュッと握った方がいい、うん、ちょっと最後はね、最終ホールあるから、はい、そうだね、やってみます。ちょっとギュッと握って返すタイミングを少し、うん、当たり負けしないように、うん、そうですね、まあ挑戦するって感じじゃない、コツは掴んでるから、あとは探りなんですけど、でもコツはすごい、うん、掴めた気がする、うんうん、今パパって見えないですよね、これ。うん、見えない。バンカー、まあ、ちょっと木に当たっちゃうからバンカー左ぐらいでいいんじゃない。
ナイスです。はい、ありがとうございます。泣きちゃいます。ちょっとずつ良くなってる気がする。さっきより良くなってる、うん、ちょっと左にボール打ってくくらいの気持ちでいいかも。分かりました。次からは、はい、ありがとうございます。手上げないですね、この場合は。うん、ナイスショット。ありがとうございます。ナイスショット、ありがとうございます。あ、強い。うん、まあ、しょうがないよね。OK です。おほお、ナイスです。ありがとうございます。バターめっちゃ入ってる。入るようになりました。ナイス、レオさんのおかげで。いい